もう2分経ちました。あ、はい、どうぞ。こんばんは。今日はしっとりいきたいと思いますので、ちょっと濃いのトーン落としてね、まきちゃんいきたいと思います。それはどうかな、お願いします。無理そうですね。はい、今日はですね、トゥルーライフナビゲーターの山本郁代さんに来ていただきました。よろしくお願いします。山本郁代さんの方でからはですね、ゆっくり後からあのお話をたっぷり聞きたいと思いますが、先に CM バナースポーツマンさんのご紹介をしたいと思います。ベッドの総合施設 DC キャッスル様、ありがとうございます。ちゃん、今日はいらっしゃいま、あれ、あ、いますよね。つかちゃん、つかちゃんの癒しタイム様、ありがとうございます。大人が輝く背中を見せる梅チャンネルの松原美里様、ありがとうございます。増田グリーン様、ありがとうございます。愛を歌う教会育ちのシンガーソングライター、平様、ありがとうございます。癒しの耳つぼサロン、おびやだスマイル様、ありがとうございます。ウルトラ車検1万3000円静岡で検索してください。どこでも書斎様、ありがとうございます。普段着スタイリスト、こよ様、ありがとうございます。身につけるだけで体感アップ、パワーテラス様、ありがとうございます。皆様のご協力でヤジテレビ運営しております、ありがとうございます。さて、今日も月曜夜7時半、素敵な女性を今日迎えしてですね、しっとり30分過ごしたいと思います。よろしくお願いします。今日はトゥルーライフナビゲーターの山本郁代さん、掛川から、そうですね、お住まいで来ていただきました。ありがとうございます。では自己紹介をお願いします。はい、掛川市で、今活動してますが、東京静岡浜松で、風水をね、教えてます。あと旧正規学、こちらを教えながら女性の自立とかね、本当に生きたい生き方を、まあ、宿命を知ってどう対応するか、まあ、そういうことでトゥルーライフナビゲーターという名前でやらせていただいております。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。本当の人生をですね、ライフっていうと人生とか生き方とかっていう形なんで、今だと本当ライフスタイルっていう感じなんだけど、やっぱりこう周りが決めてる自分ではなくて自分らしくとか、そういう意味も含めてこう違和感を感じてるのが理由が分かるとか、本当はこうしたかったんだとかっていうのをやっぱ宿命ってみんな持ってるので、まあ、それを気にして、じゃあ運命がこうなるとして、じゃあどう生きるみたいな。宿命怖いんだけど。なんで宿命と運命はどう違うんですか。違う、宿命ってだって生まれた瞬間に決まっちゃうじゃない。誕生日、生年月日時はもう変えられないじゃない。そうですね、あと性別も変えられません。まあ変えれるけど、まあ、変えれる人もいる。いるけど、でも生まれた時のその性別っていうのはもう一応決まって生まれてきたわけですから、あの宿命っていうのはもう変えられないけれども、よく言うじゃないですか、宿命は変えられないけど運は変えられますってね。運命っていうのは変えられるんだ。そうなんです。そうなんですよ。知ってましたか皆さん、運命は変えられるんですよ。変えられます。スカちゃん、うんうんって言ってます。そうなんですよ。へー、だからそう、中国の言葉座で一番大事なのは命って言うんですよね。命って宿命なんですよ。ただもうそれは一番大事、一番まず最初に知っておきなさいよと、あなたはこういうのを持ってますよっていうのは大事で、次に大事なのが運なんです。まあ、自分の運気を知っておきなさいってこと、運っていうことで、次に大事なのが何だと思います。命で、運でもう一個お金？違う。残念。笑った。ありがとう。私何を教えてる人？美じゃないでしょ。これですよ、これ。あ、そうでしょ。これがね、何の宣伝に来たのかという。いやいやいや、あの皆さんご存知の方少ないと。少ないですね、まだね。そうですよね。そうです。あの、私風水を教えてまして、実は3番目に大事なのが風水。へえ。なんです。ということ。命で、運で、風水。じゃあその次はですよ、お金。違う。好きね。それも大事、ね、次に大事なのが、陰徳と言います。陰徳を積むの、陰徳。はい、
っていうことですね。じゃあ最後5番目最後があるの、最後ある5番目は何でしょう。お金、お金また言った、私が言ってたね、とかじゃないからね何だと思います。え、名で、運で、いい違う、あと風水で、陰徳 で、もう一個、私たちどうして知り合ったっけっていうところですね。あ、学ぶこと、そうですね、学習です。はー、つまりみんな学習が一番だと思ってるけど一番ビリですビリっていうことですね。運とかっていうのをバカにしてるけれども実は学習よりも大事っていうことなんです。うん、中国の昔からのことわざにあるんです。うーん、そうなんですよ。うーんなんです、うん、うんなんです、ね、うんじゃない、名だね、そうですね、名ですね、名ですね大事っていうことになります。名が大事なんです、はい、その名を、名はもう決まってるから、決まってます、それを旧石器学で、これはね、出水名ですね。あ、出水名、うん、風水、実は出水名って、うん、八字風水って風水なんですよ、ってもう呼ばれてるんです。中国では水名がっていうのは日本で作られた名前で、ほうほうほう、本当は八字風水と言います。だから風水なんです、出水名って。だから私は出水名も教えてるんですけど、それは風水になります。うーん、すいません、今知りましたいいことです、知ってくださいね。はい、そうなんです、はい、あ、それで、うん、名をまず自分の持っている個性であったりだとか、うん、どういう運を持ってるっていうのも、うん、宿命ですね、うん、は知っておきましょうということです。でその上に運が流れてて、バイオリズムですね、うん、じゃあバイオリズムが落ちる時期であったり、うん、上がる時期であったり、そういうじゃないですか、うんうん、上がる時にできるだけこう、例えば会社を起こしたいとか何かやりたいじゃないですか、うん、わざわざ運が悪い時にねみたいな、うんうんうん、だからそれは知っておきなさいよってことですね。ここに気をつけなさいっていうことです。よく今年はこんな年になりますみたいなのあるじゃないですか。ありますね。それと自分の運は関係するんです、うん、運、そういうは運、うん、もちろんもちろん、もちろんですね。だから自分の運気にさらにそこに時の運気っていうのが乗っかってくる感じですね。複雑ですね。複雑ですよ。そうですよ。いろんな重なって足し算引き算足し算引き算でその総合点なんですよ。あ、総合点、総合点を競うんです。羽生くんみたいな感じ。そうですね。だから結局運が低くてもそこで徳を積んだりとか学習をしたりとかすれば、そうなんだ。あ、ね、そこだから4番目の陰徳とそういうのも大事になる、学習がとか風水で家を整えておくとか、はあ、その場所の運気で上げておくとか、はあ、そこで加点を稼ぐんだ。加点を稼ぐんです。ちょっとあの嬉しくなってきた、はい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 、そういうことです。へ、じゃあ今年2018年は、うん、もうでもまだ始まってないんですよね。まだ始まってないですね、はい、まだ2018年では実はないんです。ないですよ、ね、なぜかというと暦では、はい、2月4日立春から、2018年はスタートします。今外ってやってからね、そうそうそう、そこで変わるんですけれども、ね、だからってあの急にバッて変わるわけではないんで、もうすでに2018年の運気は流れ始めてるし、うん、2017年の運気もしばらくは残ります。うーん、ずっと重なっていくんですね。それがだんだん減ってって、だんだんこう2018年の運気が多分9月ぐらいがピークに上がっていく形になります。半年かけてでまた下がってってって次の運気が流れてくる、ずっとこう結局バイオリズム。へー、で教えてもらっていいですか、2018年は、はいはい、2018年はどうか、どんな年かってことですよね、うん、あのまあ、風水で、風水というか今年って皆さんあの干支なんですか。干支っていうと犬、犬ですよね。でもその前に1個漢字がついてるの知ってます。チーンってしますね。チーンってしますね。干支ってみんなあの犬って言いますけど、あれ十二支、干支じゃないです。わかりますか。その上に1個つくんです。今年はね、土の絵犬、ああいますよね。それが干支なんです。そういう、それですね、それですね。それが干支なんだ。干支ですね。干支です。とっていうところが犬で。十二支ですね。っていうのは。くだらないでしょ。そう、あの冠詞って言うんですけど、干からびるってこのね、乾燥の冠に支えるで冠詞って書いて干支じゃないですか、はいはいはい。実はその上の土の絵っていうのが入って、土の絵犬年です。へー。干支で聞いて買われたらね、だから今度は威張って言ってくださいね、周りの人に。いや今年干支は何って言って、犬って言ったら、あ、違うって。知らないの、知らないのそれみたいな感じで言って言えますのでね。で、土の絵犬の年はどんな、土の絵の年で、これ土の絵と犬ってすごく漢字が似てるの皆さん知ってます、はいはいはい、土の絵犬って、土の絵って ね、あのこういう字でなんですね。あの茂るっていう字の草冠がない字、あ
そうですね。で犬はっていうとそこに棒が1本ピッて入ってますよね。で土の絵犬なんですけど、じゃあ犬は、まあ、最初のその土の絵さんは茂さんからできてるんじゃないですか。じゃあ犬は何からできてるかって話を、どの漢字がからできてるか。違うの？違いますよ。しげるさんプラス1じゃなくてじゃないんですよ。に尻尾が生えて犬ってわけではありません私そうやって覚えたんですけどそうじゃなくて、実はですねこれね滅びるっていう字なんです。滅、だから三髄に火を入れると滅びるになるんです。三髄に、三髄と火を足すと滅びるに変わるんです。だから犬って割と危険です。危険やばいよ。そうそう、火が入ってるんですよ。火を持ってるっていうことで、だから土、両方とも土なんですね、うん、エネルギー的には。ただ、まあね、犬の場合は下に火が入ってるので、うん、ちょっとね火山とか心配だなと思ったらちょっと火山がポンとなっちゃいましたんで、何百年ぶりとか。そうですね、うん、あのそういうエネルギー、犬って最後にこうグワーンっては火でこう怒りを出す習性があるので、うん、それがやっぱ火山とかそういうのに土の方向で出やすい年とも言われています。うーん、そうなんです。あと九星気学の方だと九紫火星の年というので、うん、九紫火星、火のエネルギー、九に紫に火星、火の星ですね。あ、やっぱ火なんだ。そこそうなんですよ、だから火事がね割と多いってなんとなく、で去年とかは、一泊水星だったんで水の被害が割と多かったんですね。まあ一応そういう風には言われてます。まあこれは言われてるよっていうだけで、私が言ってるわけじゃないです責任取れませんのでね。責任取れませんのでね。火事なかったんじゃないかってね。そんな、でも割と聞きますよね。あ、火事とかあったなとかね、いろいろあのニュースとかで見てるとやっぱ増えてきてるねっていう話は、この前もして、うん、したんですね。そういう占いの先生とちょっと話してきました、うんうんうん、やっぱそういうふうにこうエネルギーっていうのはやっぱりちゃんと、うん、ああそうなんだなっていう感じですね。じゃあそのまあ私にも分かりやすく言ってください、はい、どんな年かそういうとどうなるかっていうと、上は茂るじゃないですか、はいはい、でも下は滅びるんですよ。あ、そうか。そうなんです。だから、うん、どうなるかっていうと二極化ですね、いわゆる。だからすごく栄えてうまくいく人と落ちていく人と真っ二つに分かれますんで、それは自分の意思は入るんでしょうかだからこう長なんとなくこう変わらずにいる人っていうのはそのまま下がっていく可能性が高いですよね。でも意識してこう変えていこうっていう人はもしかしたら劇的なチャンスをつかめるかもしれない、うん、かもしれない、はい、っていうことです。だからチャンスとピンチがこう両方流れてるみたいな感じですかね、うん、だからつかみ取りたいですよね、みんなね、うん、ね、だとしたら、うん、だから今までこうチャンスがなかった人にも、うん、チャンス到来だし、逆にこううまくいってた人もガタンと落ちる可能性もある、うん、なるほど、うん、そんな感じです。へー、はい、その場合はそのさっきの4番と5番の陰徳と風水、3番の風水をちゃんと家で整えてね。さっきの女性も言ってたでしょ、ちゃんと家をきれいにしなさいって、うん、はい、その通りです、はい、その通りです、その通りなんですよ。そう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 、だからまあ、はい、まあ、その通り、もうあそこでうーんってうなずいて聞いてましたけどその通りで、まず風水が大事ってことですね。家がきれいに整ってるのが大事、もちろんもちろん、はい、で陰徳を積んで、陰徳を積んで学習をすると、学習すると、へえ、そういうことです。そういうことなんです、はい、そんな年でピンチもチャンスも流れている。そうです ね、 ね、そうなんです。うーん、うーん、そうか。じゃあそれど、自分、まずだから自分の命を知らないといけないから。そうですね、命を知る方法はどうしたらいいんですか。あの鑑定してもらうっていうのがやっぱ一番だと思いますよ。あの市中水面見てもらえる方とかであったりだとか、やっぱ駅とか扱ってる方に、やっぱ自分はどういうものを持ってる人ですかっていうのを必ず聞いておくっていうのが大事ですね。気をつけなければいけないことを知っておくとかっていうのは大事だと思います。うん、なんか怖くなったりしないんですかね。知らない方が怖くないです。おー、そうか。 こうね、この先危険ありって書いてあれば車だって回避されますけどもそうだよ ね、知らずに突っ込んでいく方が怖くないですか。あー、そうか。そうです、そういった意味も含めて目は、ね、目はちゃんとこういうとこ気をつけなさいよとか、うんうん、あの体とかでもあっても気をつけれるじゃないですか、うん、先に、うん、なるほど。で冬が来るって思ってればあの冬物の洋服出しときますけど。あー、なるほど。だけど冬が来るか分かんなかったらどうです。ある日突然雪が降ったらこの前
間みたいに、この間みたいに大変でしたね。大変なことが起こりますので、やっぱり知ってたら防げるんですよ。天気予報と一緒ですよ。あ、週間天気予報とか週間いう感じでね。そうね、そういう意味を込めて宿命っていうのを、そうですと、運とか自分の運気が落ちてる時なのかどうかっていうのをやっぱ知っておくが大事です。なるほど、ありがとうございます。はい、じゃあそれを、まあそれ知りたい場合はね、あのいくちゃんに、あ、すみません、いくちゃんって言っちゃいましたけど、はい、いくちゃんに言っていただければ、はい、あの教えていただけるんですね。はい、あの生年月日と時間、そうですね、出生時間と出生地が大事です。生まれた場所もちょっと関わってきますね。河原でとかそういうの。あなた、あ、お前は橋の下で拾ったんだとかよく言われましたけど、まあ、それ地域が分かるんですね。掛川市なのか、あ、いいんだ、別に山の上だろうが、そうそう、川だろうが、だいたいどの辺かが分かれ ればいいんだ、静岡県内のどの辺であったかが分かれば大丈夫です。それ時間はしっかり決まった方がいいですか。そうですね、やっぱり母子手帳が一番ですね。あ、母子手帳ね、うん、でこれが違ってるともう分からないという、分からないんだ、分からないです。へ、もう大体なんで三中になっちゃうんですよ結局。あ、市中じゃないんだ、ね、月日になっちゃう、時間がなくなっちゃう。 その市中というのは年と月と日と時間、時間っていうことなんです、なので4つないと市中にはならないので。じゃあそしたら聞いていいですか、双子の子は同じなんですか。双子の子は持ってるので一緒ですよね、ほぼね。ただ時間がちょっとずれる、でもほとんど変わらないと思いますよ ね、 宿命は一緒なんだ、一緒、うん、だけどやっぱりこう育っていく間によくほらなんかアンビリーバボーとかで離れて暮らしてた双子は同じ運命をみたいな、やっぱり近くでいると意識するんで多分避けますよね。そうなんだ、うん、でもそういうのでは変わってくるとは思います。だからそれはやっぱり学習であったりとかそういう部分であったりとか変わってきますよね、はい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 、変えていくと思います、一緒にならない。加点制度だからね、加点、そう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 加点できますので、なるほどなるほど、うん、っていうことですね。それを知ったら、あとはやっぱ風水でも家を整える、さっきもねおっしゃってましたけど、うんうん、やっぱりそこ一番ですよね。あの家が安心できなかったらダメでしょ。そうです、そうですね、例えば、はい、帰ってきて玄関に請求書の山があったとか、嫌ですよね、帰りたくないですよ ね、 帰りたくないですね、はいはいはい、ね、そういうのはダメでしょ。はい、そうですね、寝る場所が洗濯物がいっぱいドーンって乗ってたとか、もし、はい、ダメです、ね、ダメですよね、はい、すぐ寝れるとか安心できるとか、もうそれこそ請求書の山が例えば枕のここにあったとしたらもう眠れませんよね。どうすんだ支払いみたいな。そういうことですよ、やっぱりこう、そういう、え、風水ってそういうことなの。基本はちゃんと家で寝る場所っていうのは自分の体を休める場所に、うん、例えば一番いけないのは今スマホでね、皆さんあの目覚ましとかやっちゃってますけど、うん、あんな情報がガタガタ動いてるもの、うん、ここに頭のとこいたら頭休まらないですよ、うん、え、それはあの機内モードでもダメ。ダメです。あ、ダメだそうです。あれ体に一番悪いんでちゃんと目覚まし時計をね置く方がいいです。あのスマホとか置いてると一番ダメだそうです。特に頭の近くはダメって言いますね。頭が休まらない。電磁波で関係で私ダメとは聞いたんですけど、だから機内モードならいいよぐらいで聞いてるんですけど、やっぱあの中には情報がずっと動いてるってことは、動いてるってことは頭にその影響って全部入ってくる、情報として実は入ってきて潜在意識に入ってるんですね。ほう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 、休まらない、休まらない、そう、休める時間だからね。そう、そこも静かに使うとこなんですよ寝室って。だから寝室にテレビがあるとか本当は一番良くない、パソコンがあるとか。なるほど、うん、やっぱそこあるだけでもダメなの、うん、動いてなくても。そうですね、マジですか、マジです。だからそれはリビングとかこう活用する場所とかやっぱ住み分けですね。へえ、うん、じゃあ6畳1間で住んでるあの学生とかのはダメですか。そうそう、本当は良くない、本当は良くない。一番それは効果が出づらいって言われてます。風水も一部屋で全部例えばやっちゃうのは効果が出づらい。ただやらないよりは絶対やった方がいい、うんうんうん、もちろんっていう感じ。ただ効果はちょっと出づらいですよって感じですね。じゃあ風水の鑑定はまたそのさっき言ったその宿命の鑑定とは違う風にしてくれるの、ね、あとは自宅を見てその方の持ってる運とか、うんうん、時間とか家の運気とか全部総合点を出して、総合点を、総合点出してちゃんとやっぱり金運とか増したくないですか。アップしたいですよ ね、まあ、ね、努力しないでね、じゃあ盛り塩するんですよ、そこはちょっと盛ってあげる、はいはいはい、なるほど。だけどこう運が悪いところあるじゃないですか、うんうん、盛りたいですか。いやいやいや、下げたいです。下げたいです。運を下げる、下げることもできるんだ。だから総合点を上げるんですよ。
総合点をね、そう総合点を上げればいいんですよ。あの、悪いところはできるだけ低くして、あの良くしたいところを持ってあげて、そうすると全般的平均点高くなりますよね。平均点がね、偏差値が上がるんですよ。総合なんです。そうです。だからそんな風水ってあの怖いものでも何でもなくて、総合点を上げるためにどうしようかってことですよ。そんななんかラブなんでいいわけ？いいよ、全然 OK。 なんかさ、なんか真面目にさ、こう取り組まないといけないみたいな。もちろんそうなんだけど、でも、そう究極になったら楽しくないでしょ？だから家ってやっぱ楽しい場所である方がいいし、風水も楽しんでやった方が絶対から、例えばお掃除するのも、あのそこお金貯まる場所だよって言われたらどうです？綺麗にするよね、するよね。だけどいやいや綺麗にしとかなきゃダメでしょって言われてもっていうのは嫌じゃないですか。でも本当あのお金が貯まる場所って30センチですからね。30センチ四方家で各部屋にありますから。あ、そうなんだ、はい、へー、それ知っちゃったら磨くよね。何それは、あのそれで分かるわけ？分かります、分かります、ちゃんと教えますよ。その30センチそこを磨けばお金が貯まる場所ってあるんですよ。でもみんな結構ね、お金が貯まる場所にね、家具を突っ込んじゃってたりとか、へ、塞いでるんですよ。だから貯まらないの。そうなんだ。そうなの。でも30センチだから、30センチ四方、そう、こんなもんじゃん。そんなもんですよ、そんなもんですよ。それにお金がたまる。家具を突っ込むってことは隅っこってことが多いの。そうなんだな。でもそうある場所なんですよ。隅っこでもここって言うんですよ。やだ、知りたいよね。え、各部屋にあるわけ？各部屋ありますよ。玄関とかもあるの？玄関はないけど、まあ大体こう寝室とか普通に、あのリビングとか。それは間取り？それともそこの土地とかも関係するの？いや、鑑定するのはやっぱ住所と、あ、もちろんその図面が欲しい、図面が欲しいんだけど、でこの部屋 の、 このお金が貯まる場所はここねって、でそこちょっとこうテレビとか置かないでねとか、なるほど、そこ開けといてねって、ちゃんとお金が貯まる場所作ってあげましょうって、はいはい、へー、できますよ。なんかニコニコがもうね、知ってるのと知らないのとじゃちょっと ね、人生30センチで変わるって言ったら、ちょっと人生30センチで変わる、お金の貯蓄額が変わるってすごくないです？それ本当なんですね。本当です、本当ですよ。だって私もう一番最初に風水習った時、30センチガンって開けて終わりですもんとりあえずとりあえずそこだけそこだけはやろうみたいな、一番最初にもう帰ってきて一番最初何やるんだ30センチみたいなですよ。そしたら どうですか結果は。だって結果こうなってますもんね。こうなってますって変ですけどね。そうそう、元々知ってるからね、知り合いなんで。そうです、そうです。あの、一緒の話して最初はね、会社員でいらして、あ、もう25分経っちゃった。そうね、それがもうこういう風になってますので、ね、そうですね、はい、でそれにこのアロマを使うんですね。そうですね、風水だとグッズを使ったり色で使ったりするんですけど、私が教えてるのはアロマ風水って言って、アロマ香りを、葉っぽい香らせることで風水のその効果を出すことができるという方法なんです。ほら、朝ペチョって香りをてっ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 て香らせるだけ。へえ、そうなんです。手軽ですね。手軽です。いいんだ、家具があったらその30センチのところを知って、まあ、開けとくのもそうだし、あとその子の葉っぱを香らせる香りが決まってますので、でそれを、これは毎年変わるんですよ。毎年変わるんだ。毎年変わる、あの位置が変わるので、だから2月4日からまた変わるんですけど、それを本当にあの別にいいんですよ。ストーン、あれ、アロマストーンって安くね売ってるじゃないですか、はいはいはい、あれに一滴ポチョって、へー、楽じゃないですか。え、会社とかもそれできるんですか？できます、できます。ちょっとまたゆっくり話聞いてください。時間がなくなってきちゃった。ちょっと私告知を、はい、今日はそのために来たので。そうですよね、すす、こんな時間になっちゃいました、なっちゃいましたね、はい、はい、いや、お願いします、はい、私の師匠ですね、アロマ風水の創始者である横井康弘先生を3月21日に静岡へ、呼び寄せます。で、ここにちょっとチラシを作って持ってきましたけれども、いいですかね、見えますかね、はい、お願いします。ここの大きい方がいいですか？下まで全部見える？まあ、上の方だけで、上の方だけで、いくちゃんの顔が狂っちゃうんだ。そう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 。で、まあ、どういう話を、さっきの今年ね、どんな年かっていう、さっきも言いました二極化のお話であったりだとか、あとそのアロマね、どこに何を香らせるかっていうのももしかしたら話してくれるかもしれない、かもしれない、はい。でもそうすると、ああ、じゃあうちにあるアロマでね、活用できるんじゃないかなと思いますけれども、この方自体が実は2012年にホームレスだったんですよ、
6年前、半年で会社を立ち上げた方ですから、あの一発逆転できます、皆さん。そうですか。そう、ホームレスで東京さまよってた方なので、そこからここまでなった方です。なるほど。どこでやるんですか？これはね、21日、静岡県産業経済会館3階ですね。どこですか？これ静岡の赤十字病院の横にあります。そこの3階の大会議室、はい、で、その日はあのいろんなセラピストさんとか、またアロマ風水の私の生徒さんとか、あと横浜とかからも先生を呼んで鑑定を無料でやってあげます。なのでお家のね鑑定やりますので、ただ図面までではないけど大体の方位を把握してくれればここがいい場所ですよとか見てもらうことが可能ですのでね、ぜひあの気になってる方ね、ちゃんとした鑑定を受ける前にちょっととりあえず見てもらいたいという方はぜひお越しください。3月21日、静岡の経済産業会館でした、はい、です。3階です、はい、でそれあのお顔隠れちゃいます、はいはい、あの申し込みたい方は、Facebook で山本郁代さん、はい、山の本ですね、はい、山本さん郁代さん育てるの時代の代、時代の代ですね、はい、で検索していただければお友達になっていただいて、はい、参加したいよと一言送っていただければ。そうですね、イベントページも立ち上げて皆さん見れるようになってますので、はい、ぜひ、はい、お願いいたします。お願いします。今日はですね、トゥルーライフナビゲーターの山本郁代さんに来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。次の番組は久しぶりに生のジミーさんを見て、あの先週ちょっとフェイクの方だったので、フェイクフェイクの方だったので、はい、なってました、なってました。ジミーと生かしたあいつです。チャンネルはそのまま、はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。